はい、アーサンチャンネルです。お疲れ様です。まあ、ちょっとね、初心に帰ろうかなと思って、ちょっと私のね、アルファ1号機の萌えポイント、外見編ですね。外見の萌えポイントをね、ちょっと今日お送りしようかなと思います。これが私のアルファ1号機ですね。すごい汚いでしょ今ね。ガソリンスタンド行って、でちょっと洗車をしてもらおうと思ったんだけど、すごい待ち人数で、何時間かかるか分かんないからもうやめて帰ってきちゃいました。もうめちゃめちゃ汚れてて。これが私の1号機。まず萌えポイントはね、この3連このライト、ここはね、日本国産車でもないし、外車でもこういうデザインのことはないと思うんですよね。これ十字アローのデザインですけど、すごいいかついでしょ。悪そうな感じですよね、このいかつくて悪そうな顔ところから、このフェンダーの膨らみ、この辺はたまんないですね。ちょっと萌えポイントで、このここにこうプレスのラインがあるんですけど、これはね、あの日の当たり方によってすごいなんか影になって、なんかこのいかつさっていうかな、凄みがね引き立つ、際立たせる役目がありますね。だけど鈍重な車には見えない、プレスの影で、なんかスーパーカーじゃないけど速そうな車だなみたいな、そんな雰囲気もします。まあ個人的な意見ですけどね。でこのフェンダーの膨らみから、この横のこの辺のあのデザインは、まあセダン落ち着いた感じですよね。落ち着いた感じはするけど、まあやっぱこの辺のこうプレスのところがこうビーってなって、こうなってるし、こういう感じ でここにね顔が映ったりするんですよ、綺麗にしてると。だから後ろに乗る人はここら辺に顔が映ったりとかして、綺麗にピカピカにしてるとね。でふとこう下線上げると、ここにピラーがあって、太いですよ、まあ、セダンですよね。これ綺麗にしてるとね、ここに顔が映るんですよ。でこれが鏡になる、女性の方とかもね、あの後ろに乗せたりとかするときにはここで身だしなみを整えられるので、まあ、ビップを乗せるときとかの身だしなみ用のピラーなのかな。すごいね、こう洗車してきれいにするとね、ピカピカになるんですよね。顔が映って鏡みたいになるんで、だから洗車してきたかったんですよね、この撮影する前に。だけどちょっともう洗車場いっぱいだったから、ごめんなさい、すいません。でも分かるでしょ、こう映る髪型を整えたりとか、お化粧をちょっとみたいな、リップを乗せる時のお役立ち、お約束のピラーですね。ここが太いっていうのは。でそっから来ると、このタイヤハウスのこのフェンダー、ここが膨らんでるんですよ、すごい。でね、パッと見はね、そんなに分かんないですよね、こうそんなに膨らんでるのかなみたいな。リアの造形がまあ普通のセダンかなと思うんだけど、ちょっとこう後ろに来るとね、ボッて分かりますかね、リアフェンダーの膨らみ、ここがね色っぽいね、色っぽい。だあの前輪のタイヤハウスのフェンダーのとこと、リアのフェンダーのとこの膨らみがあるから、あ、こいつはただのセダンじゃないなっていう、そんな雰囲気してね。ここは色っぽい、ケツがね、この辺の角度から見たケツがね、めちゃめちゃかっこいい。であそこのフロントのフェンダーのとこも色っぽい、ね、だから全体的に見るとすごいなんかね、ただのセダンじゃないなみたいな、普通のセダンじゃなくて、なんか何得体の知れない雰囲気に見える見えたはね。でこの後ろのこのリアのこの何、ライト、これがねなんかね可愛い顔みたいで、こ
なんていうんだっけ、ギアフォークじゃなくて、あのウィンカーとかソップライランプとかについてるとここが、これがね、なんかね、後ろから見ると顔みたいでね、どうですか、可愛くない可愛いよね。で、まあ、すごいね、まあ、今の車と比べて多分なんかのっぺりした、なんかそんなにこうデザイン的になんかしてるわけじゃないよね、こう工夫してるわけじゃないよねって一瞬思うんだけど、でもこのトランクのここのほら段差わかります？しっかりね、この辺なんかただ脱ぐっていうだけじゃなくてね、ちょっとこうこっちは盛り上がってて、それがね、まあ普通にそうなってるだけなんだけど、意外とアクセントになっててね、ポイントかなって思う。なんか、あ、普通、何この車っていう感じ、なんか日本車じゃないねみたいな、後ろからついてきても日本車じゃないねみたいな感じを醸してると思う。ここはこうなってて、ちょっとこうで盛り上がってて、ずーっと来てグッてやってるから、この辺がいいと思います。あとこの1号球の、まあ、この辺のエンブレム、これはね、なんか大きすぎず小さすぎずでね、後ろからなんか来た車も、あ、1号球みたいな何これみたいな、よくわかる。かといってでかすぎないから、なんかこれダセーなって、そんな感じもしない。フォントもいいよね。フォントもね、なんか安っぽいフォントじゃなくて、なんかなんていうのかな、こうちょっとクールな感じで、まあ可愛さもちょっとあるのかな。ともかくなんかで、ね、このフォントはね、僕は嫌いじゃないですね。でそこにドーンとこのアルファロメオっていうエンブレムがまたここにあるから、後ろから来たら何この車と思って、信号待ちとかでしょ、おアルファかみたいな、なんかわかんないけど高そうな車だなみたいな風に思われるかもしれない、よくわからない。それ知って、あのアルファの1号機の相場を知ってる人、知ってない人、だいぶ違うと思うんですよね。でこの、リアバンパー、リアバンパーはまあまあこのくらいかなって、こんなもんかなって感じですけど、まあでもなんか後ろから見るとこうどうですかね、ちょっとスポーティーな感じしないですか。ここはね、ちょっとスポーティー、あ、結構スポーティーな感じだな。シンプルなんだけどスポーティーさを、やっぱまあセダンだからあんまり派手にはしてないけど、でもスポーティーさはやっぱり後ろかもしれないなって感じですね。あとこれが給油口ですね。給油口はね、まあこんなもんなのかな。なんかここをね、工夫したいなっていう、ステッカー貼ったりとか、なんかそれでもいいけど工夫したいなっていう面はあるんだけど、まあでもこれもかな、セダンだからね。あれ、ブレラっていう2ドアのクーペがあるんですけど、顔は同じで GGR のデザインで、めちゃめちゃかっこいいあの車なんですけどね、デザイン。あれも同じかな、ちょっと忘れちゃった。ドアノブはまあ普通かなって感じだけど、ここの取っ手のこれがね、まあちょっとポイントかなって感じで、横から見るとなんか普通のセダンじゃないっていう感じです。ほらなんかこういう感じになってて、ドアノブがついてるでしょ、かっこいいよね。スポーティーさ、こう形デザイン的になんかスポーティーな感じがする。僕の TI なんでサイドステップついてるんですけど、でここにね、10GR エンブレムがついてますね。じゃあまああと屋根のね、これはね、なんていうの、アンテナはねちょっとダサいかなって感じがする。でそこはね、あのドルフィンアンテナとかに変える人も多いですよね。ドルフィンアンテナにする人も多い。から僕としてはね、なんか欠点がないなっていう、まあ欠点はドラマのアンテナぐらいで、
デザインに関しては本当に全然欠点がない、嫌なところがない。ただ僕はここ本当はね、このメッキのこういうあのグリルなんですよ。僕はね、なんかそれもいいんだけど、本当にこう金持ちが乗る悪車みたいな感じで、それもいいんだけど、なんかちょっと飽きちゃって僕はこれに変えてるんですよね。eBay かなんかで買ったじゃない、イギリス人のなんかあのショップ、イギリスのショップかなんか、これだけでね1万円ぐらいしたんだよ。これ本当安っぽくてマジかよって感じだけど、この前なんかオーナーさん、1号機のオーナーさんとお会いする機会があって話したら、セルビオのね、このグリルのこの枠、それをね熱でちょっとこう温めながら曲げてここにつけたっていう猛者がいて、あ、すげえなと思って、俺も考えてたんだけど、まさかつけられるとは思わなくて、機会があればねちょっとそれに変えたいなとは思ってるんですけどね。まあ本当に個性的ですよ、個性的なデザイン、個性的だし、なんか安っぽくないし、かっこいいし、なんか古さを感じないんだよね、全く古さを感じない、外見。まあ内装はね、やっぱり2007年だっけ6年だっけのモデルだから、まあその辺はね、今の車と比べたら全然違うけど、まあそれでも安っぽさはないです、外見も内装も。あ、まあ内装はね、まあ今度ねまた消化するけど、まあ上げたらキリがないっていうところではあるんだけど、バイヤー今日外見だけ、まあこんな感じです。でホイールはね変えたんですよね、これ富士コーポレーションっていうタイヤ屋さん、そこでねこれを買う前から目つけてて、でこれを買って半年ぐらいはね、ノーマルもね、アロイホイールすごいかっこいいんだけど、19インチの。それもね、セダン、高級セダンっぽくて、すごいかっこいいんだけど、僕はなんかこれにしたくって、そういう梅ホイールに。で、富士コーポレーションにそれがあって、で、目つけてて、で、いざ買おうと思って連絡したら、もうないですって言われたんですよ。で、本社かな、どっかに電話して、ないですかって聞いたらね、日本に2セットだけあるって言われてマジかと思って、もうそこも予約してでつけたんですよね。でもう1セットはね、もしかしたらね、393系のあのスパイダー、あれに乗ってるオーナーさんがもしかしたら買ったかもしれない、まあ、ちょっと分かんないけど、それも縁があったなと思って、なんか939系の縁っていうか、159の縁っていうか、アルファの縁っていうか、綺麗な黒のねスパイダーなんですけど、すごいお似合いでしたね。ホイール、これホイールはねすごい気に入ってる、デザイン合ってるなと思って、シンプルだけどね、まあ、こんな感じです。で159とかブレラとか、あとスパイダーとか、でもスパイダーいいよね、屋根広げるとさ別世界が見えるみたいな、まあ、そのスパイダーとか、探してる方とか、どうしようかなって思ってる方とか、購入決めて納車待ちっていう方もいらっしゃると思うんだけど、はね、外見で言うと不満はない、満足できると思います。すごい所有欲はね満たされると思いますね。159本当にいいデザイン、セダンいいデザインの1号機はね、特にいい、めちゃめちゃいいデザイン。ブレラもね、ツーワークめちゃめちゃいいデザインなんですけど、このセダンは本当にいいデザイン、なんか日本のどっかのメーカーが真似して作ったデザインの車もあるけど、あれよりはね100万倍いいっすよ、こっちの方が絶対かっこいい。というわけで、ちょっとね、外見だけ今日はご紹介をしました。ぜひね、1号機
まあ乗って所有して楽しんでいただけたら、なんか最高のカーライフが送れるんじゃないかな、僕は思ってますね。もう国産のデザインだとなんか、まあ、かっこいいぐらいしかないんだけど、このやっぱりイタリアンデザインで GUGR 大先生のデザイン、やっぱこれはね、すごいすごいですね。いいこともしか言いようがない美しいデザイン、ぜひぜひ、ぜひぜひね、手に入れてカーライフ楽しんでいただけると僕も嬉しいです。というわけで、キョロ動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。